ほい。じゃあ、すみません、失礼しました。岡部がベリファーストに思ったのは、C 言語っていう、そもそも非常によく使われている言語の、検証ができるからっていうので、興味を持ちました。という話で、話を再開しようと思います。6章から再開します。6章、述語っていうのが出てきます。練習問題3で、もう忘れましたね。3で得られたプログラムってどんなのだったんでしょうか。これですか。こんなプログラムが得られたと言っているので、それを探しましょう。ベリファーストのソースコードには、チュートリアルソリューションズっていうのがありまして、この中に全部の、答えが入っているので、その中を探せば見つかるはずなんですね。と言っても、どっちだろう。多分リミットってやつだ。リミットってやつでですかね。リミットかな。リミットの次かな。いいですね。リミット。次じゃん。リミットですね。はい、ここから始めましょう。ベリファーストのリミット C ってやると、はい、なるほど。それはそういうこと。ベリファーストそうじゃなくて VFID がもうさっぱり使ってないのが分かってしまうんですが、こんなのでした。岡部が解けなかったやつですね。こんなやつでした。で、それから始めましょう。さっきの契約が成長するのを観察しました。さらにアカウントのクラスと異なるモジュールであるメイン関数を考えると、お疲れ様です。アカウントモジュールの内部詳細がメイン関数に露出されてしまっています。どういうことなんでしょうね。アカウントモジュール内部関数実装の詳細が、そんなことがどういうことなんだろう。どういう意味なんだろうな。ちょっと読み進めましょうか。関数の契約にアカウント構造体インスタンスを表現する述語を導入することで情報を隠蔽することができます。どういうことなのかっていうと、なんかプレディケートって頭についた述語アカウントプレドっていうのを導入しますと言っているわけです。で、述語は名前のついたパラメータ化された表明です。さらにそれはヒープチャンクの新しい型を導入します。ヒープチャンクっていうのは確かそうです。ここですね。ここですね。ここに出てくる代物でした。アカウントプレートチャンクはアカウントリミットヒープチャンク、アカウントバランス CB ヒープチャンクとマロブロックヒープチャンクのを一つにまとめています。どういうことなのっていうと、これかな。これとバランスとマロックブロックアカウントっていうこの3つを一つにまとめていますっていうわけですね。この述語を使って引き出し関数の契約を書き換えてみましょう。最初の試みは次のようになります。アカウントデポジット。アカウントデポジットってどんなやつだったかというと、アカウントデポジットってこんなやつでした。で、なんかこういうのなんですかね。こういうのが見えちゃってるのがあんまりよろしくないってことなんですかね。それをこうやってひとまとめにしますって言ってるんですね。でこの関数は検査できません。シンボリックヒープにアカウントバランスヒープチャンクがないので、バランスフィールドの更新は検査できないのです。バランスフィールドの更新、ここですね。これが何でもよかったのが、なんか足した値になりますよっていうのを検査できないためです。そこにはアカウントプレートヒープチャンクしかありません。で、
アカウントプレートヒープチャンクはアカウントとバランスヒープチャンクをカプセル化していますが、ベリーファーストは実はアカウントプレートを自動的に取り出しません。どういったことなのかというちょっとおかしいな。まあいいや。アカウントバランスっていうのはここに入ってたんですけども、ここを変えたいって言ってるんですけども、この中身が、アカウントプレートっていう術語の中に隠れてしまっているわけですね。これをわざわざ開いて閉じるっていう操作が必要になります。ここら辺がベリーファーストのいけてないところなので、自動的に開いて閉じてくれよって思うんですけど、それを開いて閉じてってやってくれないのがベリーファーストさんです。で、だからオープンしなきゃいけない。ここでアカウントプレートの中身を開いてください。そしたらこのバランスにアクセスできますよ。マイアカウントのバランスにアクセスできますよ。で、無事プラスできるので、ここがプラスできていたわけですね。確か閉じる必要もあったような気がするんだけど、これでこの割り当ては検査されましたが、ベリーファーストは自己条件で提携します。それは関数の呼び出し元で返すアカウントプレートヒープチャンクが見つからないとか、これを開いちゃったんで、エンシュアでこうやって保証しているはずのアカウントプレートが見つからないからまた起こるっていうことなんですね。で、アカウントプレートチャンクを構成するチャンクはシンボリックヒープ中に存在し、ベリーファーストは自動的にそれらをプレートチャンクにまとめません。クローズゴースト命令文を使ってそれを行うようにベリーファーストに指示する必要があります。この行が追加になります。関数の呼び出しと違って関数中のステートメントはどこで開いてどこで閉じるかっていうのは C 言語の制御構造に依存するから、原始的に開いたところ閉じるとユーザーが指定しないと分かんないじゃないですか。そうなんですかね。でもどうなんでしょう。わかんないです。あるいはそうしたいけどまだ原始的にしか対処していない。そうかもしれないですね。どっちかというとその原始的にしか対処してないんじゃないかな疑惑をちょっと持ってたり。将来的にオートメーションになるとしても、こういうプリミティブは内部的には必要にはなりますよね。わかんないです。かもしれないですね。っていうそういう代物です。だからこれでパッと見勘のいい人は分かると思うんですけど、ベリーファーストを書いているとオープンクローズが大量に発生することになってしまいます。で、これでこの関数は、検査されますけれども、デポジット読み出しがアカウントプレートヒープチャンクを期待しているため、メイン関数は検査できませんと言っているわけでしたね。で、残りの術語をメインを書き換えずにやるってことなんですかね。やってみますか。岡部あんまりやりたくないなちょっと迷ったら素直に答えを見てしまいます。多分これをどっかに挿入すればいいんですよね。で、さっきやったみたいに、さっきはどうやってやったのかというと、川口さんになっちゃいましたね。いや、なんかプレートで書いてあるリクワイア演習だと何検査してんだろうっていうのが若干疑問だ。取り出せなんか取り出せませんっていうのは別の理由なのかな。取り出せその中身わかんないと何検査してるのっていう気持ちは若干する。ここのところではカプセル化されてて、でその中身について気にしてないんじゃないですかね。
単純にこの形の命題しか取れない取りませんよっていうことを言ってて、でこの形の命題になっていってくださいねって言ってて、実際にその中身がどうなっているのかはさっぱりこのアカウントデポジットの境界面では分かってないんじゃないですかね。さらに残念なことにパラメーターに名前がついてないので何がゼロだかよくわからないですね。そうなんですよね。そうなんですよね。リクワイアとエンシュアでは実際わかんないですけど、じゃあ述語を使わずに書いた場合はリクワイアとエンシュアなんで関数の入り口と出口でベリーファーストはチェックするけど、実語で書いちゃった場合はオープンクローズのとこで実際にどうなってるのかなが、まあちょっと書いてみればいいのかな。もしかしてこの先やっていくと今の疑問に答えるような今のプレディケートは少しチープなのでって話に行くんじゃないんですかね。なんかもうちょっとプレディケートリッチになりそうな気がするんですけど、なんかベリーファーストをオープンしないと分かんないって言ったらリクワイアに書いてるものは何でもいいのかみたいな若干の気持ちにもざわざわっとするんだけど、リクワイアで書いたものどういう扱いになってるのかねって若干思いません。なるほど。多分実語で書いてるのはそのアカウントってやつのそれぞれのあれですよね、フィールドがヒープ上アクセスできるとアカウントそのものがちゃんとヒープ上にあるっていう実語の3つをまとめたものだと思うんだけど、リクワイアで書いてるんだからその中オープンしなくてもっていうのはさっきのそれがたくさん来た。今は原始的にそうなっちゃってるだけっていう話かもしれないですけど、そうなのかもしれない。多分なんか手動でオープンしないといけない理由はわからない。覚えられないだけだ。いや、よくわかんないな。まあちょっとすいません。進めてみるがいいかもしれない。やっぱり。これを全部変えると。全部変える。全部変えるっていうことかな。めんどくせえな。まさかのめんどくせえ発言。めんどくさいですね。クリエイトはなんでオープンじゃないんでしょう。クリエイトはクリエイトのサンプルはオープンじゃないんですか。リミットじゃなくて何でしたっけ？プレートですか？クリエイトアカウントのところはリクワイアーズとインシュアーズがあるんですが、オープンがなくてクローズされる。オープンはする必要ないですよね。リクワイアーにプレートがしてないからオープンする必要はないんですよね。でもクローズはいるってことですね。このクローズは気持ち悪いですね。何を手がかりにせめて書いてもいいけど意味がないとか分かれば何を手がかりにクローズしてこの0とこの0がなぜ同じだったのかっていうのもオープンじゃないのにクローズをしている。それはエンシュアーズにやっぱやめた特度は皆さん見ましょうかとオープンがないのはあれじゃないですか。リクワイアに書いてないからね、ストップでもやっぱり。そうです。リクワイアに書いてないからオープンしなくてもいいんですよね。ここで無からでもクローズここに書くんだ。リターンの直前だ。リターン直前できっといいですよね。リターンの時にエンシュアが起きるので。リターンに式書いちゃったらどうするんですか。リターン式書いちゃったらどうするんでしょうね。困りますね。リターンの下には書けないんですね。ちょっとドキドキします。ドキドキしますね。多分それの今の興味は何でしょうね。それちょっとだからそう書いてかけてみるのがいいんじゃないですか。そうですよね。まあ、ツールの良さはそこにあると思います。確かに。なんかやっぱり怖いな。このこういうことですよね。それで F。
失礼しまあ、した。それはそうですだからじゃあいいってことですね。バランスよりそのバランスとリミットを更新して以降であることが重要ってことかな。そうですね。通るってことは下に書いても問題ない。問題ない。今興味があるのはリミットとバランスがどうなっているかだからなんですかね。でもプレドの中にはあれですよね、アカウントプレドにはヒープチャンクのやつの実語も入っているわけだから。そうだよね。そうだよね。そうだよね。だからマイアカウントは影響副作用がありますよね。だと思います。そこだと飛んないでしょ。もちろん飛んだ。そこはそうだよね。それはそこのとこはまだだからダメだ。フレードドット C。フレードドット C。なんかだいぶひよってきちゃいました。だいぶひよってきちゃいました。厳しいな。まだ説明が離れてないんだ。あ、やべえ、オーバーフローだ。これはオーバーフローチェック。オーバーフローチェック。これはオーバーフローの現実です。残念。検査するけど守るのは難しいみたいな。気持ちはわかります。まあそんな感じで書き直していけばいいらしいですとか言って。クリエイト、そういうことか。クリエイトはまだないからか。なるほどね。なるほど。中白身でした。いや、なんでだろうね。クエスチョン付きの変数って何でしたっけ？不定値が入ってきたのをマッチするっていう。不定値が入ってきたのをマッチする。ここに入ってきたやつをリミットっていうのでマッチする。何でもいいからリミットっていう名前をつけてマッチして以降使う。ここに入ってきた値をマッチして使う。仮引数みたいなイメージでいいんですかね。どうなんでしょう。そういう理解をしてしそうまなんですよ。パターンマッチとか書いてませんでしたっけ？なんか上の方に。パターンマッチってあれ？パターンマッチって書いてなかったですね、前回。とバランスあたりのところが確か出てきた。パターンが出てきましたよね。なんかこんなので、なんかこれが出てきたのがヘッドバランスが今登場したあたりで導入されましたよね、クエスチョン付き。ザバランスとかいうのはそうだったはずですね。アンダース、要は関数を呼ばれたときにバランスフィールドの値に名前を割り当てるようにする必要があります。この名前を割り当てるっていうのがこのクエスチョン名前でやると、その名前になんか束縛っぽいことがされたような気がします。パターン言ってるけど、なんかそんな複雑なパターンマッチするってんじゃなくて、いわゆる束縛って思っておけば。はいはい。なんか岡部はそんなイメージを持っています。よろしいでしょうか。はい、じゃあ再帰的をだいぶちょっと岡部はひよっているので練習問題答えを見る方向にしようと思います。再帰的な述語、前章では簡潔さと情報の隠蔽のために述語を導入し利用しましたけれども、述語に対してさらなる切実な要請があります。それはベリファーストでサイズに際限のないデータ構造を表現する唯一の方法なのです。実際、述語がない場合、表明で表現されるメモリ位置の数はその表明の長さに比例します。この制限は再帰的な述語、すなわち自分自身を呼び出す述語を使うことで克服できます。片方向リストデータ構造を作って整数のスタックを実装してください。
関数クリエイトスタック、スタックプッシュ、スタックポッシュ、スタックポップとかを実装してください。スタックポップの事前条件を指定できるようにするために、術後はスタックの中の要素の数を指定するパラメータを持つ必要があります。で、スタックディスポーズは空のスタックのみに呼び出すことができます。スタックの中身を指定しないでください。これまで見てきた注釈ではそれは不可能です。条件文の表明はコンディションなんかを使う必要があります。注意。オープン命令文中でのフィールドのデリファレンスをベリファーストは許しません。オープン命令中でフィールドの値を使いたい場合、はじめにその値をローカル変数に保存しなければなりません。次のメイン関数を検査してください。という話でした。全然やる気がないので、岡部は見てしまうよ。スタッフですよね。こんな代物らしいですね。ちょっと真面目に見ましょうか。そうだよな、合ってるよな。ノードとスタックっていう術語を導入しますと、ノードはノードが0だったらカウントが0で、そうじゃなかったらカウントが0より大きいですと。なおかつ、ノードのネクストはネクストを指すかもしれず、ネクストってなんだ、こっちか、こっちですね。こっちを指すかもしれず、バリューはバリューかもしれず、ノードブロックに対して、このブロックに対してマロックチャンクはありますと。でなおかつ、ノードの次はカウントはマイナスの1になりますというふうに言ってるわけですね。これはノードですと。で、スタックは何ですかっていうと、スタックのヘッドがあって、ヘッドかもしれず、で、そのスタックそのもの、そのものについては、マロックチャンクがあって、カウントは0以上で、なおかつ、ノードを持ってますと。ノードっていうのはこっちでしたね。っていう、その親玉みたいなのがスタックらしいです。で、ちょっと、クリエイトスタックを読むと、スタックを確保して、スタックが0だったら、こういうところも、検証プログラムでいけてないところでして、結局そうなっちゃうのかよっていうのは思うところではあるんですが、で、ヘッドを0に初期化して、ノードを閉じて作って、スタックを閉じて作って、でやっていくわけですね。ちょっとでも不思議だな。ノードとスタックを両方とも作れるのはどうしてなんだろう。それはいいのか。交換してる気がするんですけどね。これはノードを0で0で、ノードを0で0で、ノードはそうか。これはこの部分があれば、その先は関係なくいいってことなんですかね。この0コロン0のコロンから後ろって全部1個ですか？はい、どれですか？その下のこれ？そこですよね。そのコロン。ハテナでコロンですよね。はい。0か、その0在なり以降が全部。そういうことなんですかね。そうですね。結合力が、わからないんだけど、多分そのアンドアスタリスクアンドとどっちが結合力が高いかわかんないんだけど。やってみれば、
そういうことだと思うんですよ。カッコつけないと辛いですよね、参考に関しては。これドキュメントの方の次の方のリンクと、ドキュメント戻ってもらっていいですか。はい。和訳したちょっとしたいことあ、折り返してある。あ、本当だ。失礼しました。その折り返しを入れとけば、これ折り返してもいいんですね。いや、いいかどうか。通るかどうかはわからない。第1回で露呈したのですけど、このベリファーストのパーサーは結構シャビなんだ。ダメな感じなので、カッコの取り扱いはデリケートでした。たまにダメなことがあるみたい余で。分なカッコでだいぶハマりました。折り返せばいいんだったらまだ。折り返しは多分できたような気がするな。キープのとこはそう書いてあったような気がする。このあれですね、C 言語タイプのアットマークのとこは折り返せるんですね。ダブルスラッシュのとこはダメなんですね。あ、そうか。ダブルスラッシュのとこ折り返せるわけねえか。まあ、なるほど。それなら納得できますね。そうすると確かに上ってどれですか。これでても通るんじゃないかって気がちょっとする。いや、多分ここにノードが含まれちゃってるんで、ないとスタックが閉じられないような気がしますね。あ、そうだ。ではないかと思います。怒られますね。怒られました。多分見事に怒られました。ここに入ってるからだと思うんですけど、これ外せば多分通ると思う。まあ、通る力どこかは通りませんけど。鶴だったら。なんとなく次見ましょうか。やっぱりなんかどこですか。いや、その実語がいる。スタックですか。ちょっと待って、気になってきたな。まあ、プッシュの方はプッシュするときに何か内容物が何個入っているのかわからないカウントに何かプッシュした後はカウントがプラス1されるでしょうと言っていて、その時には、スタックを開く必要がありました。どうしてかっていうと、中身のこのヘッドとかをアクセスしなきゃいけないからですね。もう一回新しくノードを作ったので、ノードを閉じて、でこれをスタックをもう一回閉じ、もう一回開いたのを閉じなきゃいけなかったってわけでした。多分これをちゃんと1とかしてみるとちゃんと引っかかるんじゃないかな。引っかかりますよね。素晴らしい。この辺りは素晴らしいですね。それが通らなかったのはさっきマイナス1カウントマイナス1してノーズが次のノーズに依存してたからですね。でスタックポップするときも同じように
まあカウントが0より大きい時だけカウントにマッチして、そのカウントをマイナス1するっていう自己条件が振られていて、やっぱりオープンが2回必要で、ここでヘッドをフリーしているのでクローズする必要はもうないですねっていう話でした。ちょっと気持ち悪いのは、このスタックが一緒っていうのがちょっと微妙に気持ち悪いですけど、まあそういうもんだということで。で、リスポーズは0個のスタックに対してので、ね、飲むしか有効じゃありませんよっていう話だったので、まあその通り実装して、で、これはなんだ、これなんでしょうね。スタックでオープンしたときにノードを開かなきゃいけないのか、でそのノードの中身が何なのかっていうことはわからないよ。でもこれさっきノードとカウントが0だったですよね。そうするとこれでもいいはずです。そうじゃない。アンマッチノーズヘッド0だった。じゃあこれなら通る。通るよね。なんでヘッド0だったんだろう。なんか第一番目の引数はスタックでも良さそうな気がするんだ。これです。これですか？あ、これは違うのか。ここはこれはノーズになないからいいのか。お世話になります。大変でしたよ。編集のパーですか？やってません。演習問題見る方は答え見る方向にしてしまいました。ということでした。よくわかんないってエルダッシュさんに聞いた方がいいですよ。どのあたりがですか？ノーズをオープンクローズする理由がよくわかんないしないといけない。このクローズはやっぱり分かんなかったです。このクローズはでも岡部の認識だとここにノーズが入ってるじゃないですか。はい。っていうことはこれってスタックの構成要素なんですよね。スタックの構成要素はこの場合は3つあって、スタックのヘッドメンバーと、あとはスタックをマロックしたという証拠と、あとはカウントが0になって、0より大きいよ、0以上だよってことのノードのチャンクが入ってたってことですよね。ノードのチャンクがあるってことは、ここでノードのチャンクがないが、今これの中にどこにも出てこないので、ノードを作んなきゃいけないっていうことですよね。ノードのチャンクがある。ヘッドゼロです。ヌルですよね。ヘッドゼロでヌルなんですけど、この時点ではスタックのヘッドはあるんですけど、スタックのヘッドはあるんですけど、これはありますよね。スタックのヘッドはありますよね。はい。で、ブロックのチャンクもありますよね。で、
カウントが0かどうかはここで指定するので、はい。まあどうでもいいことじゃないですか。でもノーズはないですよね。ないですね。ないので、多分ここでなんでできないのなんでできないのここでできてるのかな。ここでならできる。ここでノーズを作んなきゃいけない。でこの3種が揃うと三位一体合体とか言って、これ多分そのクローズノード0カンマ0ってどういう意味になるんですか？クローズ0カンマ0、これですか？ここはどういう意味になるんですか？岡部の認識だとこれを作るっていうことで、それができてたかどうか、できてたにとでこれが0だから0で、その構成要素は0の時はカウントイコール0しか構成要素がないっていうことですよね。いまいち岡部が腑に落ちないなって思うのは、このスタックの構成要素を引数として渡さないので、2つノードが入ってたりした時って何が起きるんですかね。いや、岡部なんかちょっとどれ閉じるかわかんないってことですか？いや、これがこう今そうですよね。このスタックが例えばノード0が2つあったとするじゃないですか。その時にクローズスタックってした時にどっちのノードが消えるのかなとか区別つかないですよね。区別つかないんですよね。いや、どっちでもいいんじゃないですか。どっちでもいいっていう区別つかないから。命題区別つかなきゃどっちでもいいんですよね。なるほど。でも区別がつかなければどっちでもいいか。要求満たしてれば別に何個あってもそうか。多分増えないんじゃないですか。クローズに返したら増えますか？クローズに対したらですか？見ないか。これ多分作り放題じゃねえかなと思っちゃうんだけど、作り放題ですよね。手がかりなんでもないので。それで通るんですか？ノーズが漏れてるから通らないんじゃないかな。リークってことですか？そうですね。やっぱりそうですね。オープンクローズがどういうことやったらちょっと分かんない気がする。なんでオープンクローズって名前なんだろう。中身を開くからじゃないですか。分かんないですけど。クローズはでも閉じてる感じが全くないですよね。はい。じゃあちょっと先に進みましょうか。今どこまで来たかっていうと、ロックの話をおしまいにしましたよという話でした。で、再帰的な柔軟な述語という章に入ります。前章では、これ終わったらちょっと休憩挟みましょう。前章では簡潔さと情報の隠蔽のために述語を導入しました。けれども、述語に対してさらなあれこれやったよね。あれこれはやったよな。で、5番目はやったのか。で、ここで練習問題5の答えを拡張して、スタック is empty 関数を作ってみましょう。述語の定義を思い出してみましょう。こんな感じでした。で、次はスタック is empty の最初の試みですというふうに言っていて、なんか、なるほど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 。で、この関数は検索できません。ベリーファーストは事後条件の条件式、リザルトイコールカウントイコールを証明できないとエラーをちょっとやってみましょう。
れですか。これをどっか適切な位置にコピペして、これがなんでですか。それらの過程はこの条件を証明するのに不十分です。この問題はヘッドのポインター値とノード数の関係が実はノードの中に隠されてしまっていることです。ヘッドのポインターの値とノードの数との関係で、これとノードとカウントとノードの数との関係がそうなんだ。それはどこを言えばいいかというと、なるほど。このノードポインターが0なのかどうかとカウントが0なのかどうかってカウントが1、カウントが0なのかどうかっていうのが、隠されてしまっているからでした。その情報を勝手に追加されるためにまた述語を開く必要があります。もちろん述語スタックを閉じられるようにその後述語を再び閉じなければなりません。という話で、ややこしいな。これはややこしい。これはややこしいですね。オープンしてクローズせよって言われてるんですかね。中身を取り出してくださいと。なんでやねん。何やってんだ。すいません。リザルトはこのヘッドでいいですね。いう話でした。これでこの関数は検査できます。正確に起きることは次のようなものです。ベリファーストがオープン命令図文を実行すると、述語ノードの本体中に条件表明を生成します。これは場合分けの実行を引き起こします。難しい。これはその関数の残りが2度検証されることを意味しています。一度は条件が真である場合において、もう一度は条件が偽である場合においてです。別の言い方をすると、その実行パスは2つの実行パス、もしくは分岐に分かれるのです。これで両方の分岐において自己条件はたやすく証明できます。1番目の分岐では、仮定ヘッド==0とカウント==0を得て、2番目の分岐ではヘッドが0じゃないと、カウントが0以上を得ますと言っているわけでした。これが見た感じ全然分岐っぽく見えないんだけど、実は条件文になっているので、分岐の結果が返るよっていうふうな話をしているんですね。ややこしいぼー、ややこしいぼー。これもしスタックのヘッドが0ならばっていうのの結果がリザルトだから、これがオープンされたときに本体中に条件表明を生成しますと。これは場合分けですと。で、この時は場合分けじゃなかったんですけども、この次は明らかに場合分けですよね。このレザルトはスタックヘッドがどういう値かによって異なる結果が得られるってわけです。で、この条件が真である場合と偽である場合と、この関数の残りの部分が
この部分が真である場合と偽である場合と2回評価されます。2回、検証されます。で、1回目は仮定がヘッドが0である場合、これが真である場合っていうのが検証されて、で、もう一個の場合は、これが偽であるところが検証されます。で、その両方ともで、これを満たすことが検査されるっていう意味なんじゃないですかね。大丈夫。じゃあ、こうし。もう一回言うと、このスタックのヘッドっていうのは何だったかっていうと、スタックのヘッドっていうのは、一番上の方で見たときに、スタックのヘッドっていうのは、スタックのヘッドになっていて、ヘッドにはノードがいるはずですよね。合ってますよね。言ってること合ってます。スタックのヘッドにはノードがいるはずですよね。で、実際そのノードっていうのは、ヌルかもしれないし、ヌルじゃないかもしれない。ヌルだったらカウントが0で、ヌルじゃなかったらカウントが0以上になりますよね。0より大きくなりますよねって言ってるわけです。それがノードの中に入ってて、そこが条件式になってるわけです。この条件式を見たいがために、このオープンで2回開いて、ノードを開いて、中身の条件式を得るわけです。で、得た中で、そのヘッドの値を検査してみて、じゃあ0でヌルポインターである場合とヌルポインターじゃない場合に場合分けをして、で、その残りの関数を2回検査します。そうすると、だから、そうすると、ヘッドがヌルの時にはトゥルーになるんだから、まあ、カウントが0だったっていうことですよね。カウントが0だったってことと、ヘッドがヌルだったってことは一緒だったんですけど、そうじゃない時には、カウントは0より大きいっていうことになるので、やっぱりこの条件はちゃんと一つになるので、こっちのと合ってるってことになるわけですよね。これがどっちの場合でも付き合わせて合ってるっていうことを、ベルファーストは場合分けをして検証してくれますっていうことが言いたいんだと思います。だいぶこの勉強会、僕には荷が重いことが判明してきました。頑張っていきましょう。大丈夫でしょうか。いいですか。はい。今のノードを開くことで、その検証がこう2つのパスになるって話。それってこのベルファースト ID 上でこの左下のステップスとかを見て、あ、2つに分かれてるねってなんかこう見たりできるものですかね。ちょっとやってみましょう。今ちょっとなんか1段ずつ見せたんですけど、なんかおっしゃる通りですね。どこかに反映されてるのか分からない。前ブランチとかはなんか出てきましたよね。なんか出てきませんでしたっけ？不分じゃないかな。不分ですか？あ、違うか。今か。あ、そうなんでしょう。出てます？出てないように見えるんですよ。あ、出てる。エグゼキューションファーストブランチ。で、確かステップスは最初の方のしか表示してくれないんでしたよね。2番目って出せるんでしたっけ？
見つかったのの1番目しかパスに表示、ステップスに表示しないよとか言って最初に書いてあったような気がしたんですけど、なんかツリーになりそうですよね。そうですね。ツリーになったりどこかで合流したりとか。前回合流があり得るって話をしてましたよね。まあ素敵な話。ちゃんとここでファーストブランチができた後にプロデューシングアサーションでゼロが導入されるのがちゃんと見えますね。だからゼロじゃない場合っていうのは本当はあってしかるべきなんですけど、それは今のところ見えないっていうことなんですかね。じゃないパスに間違いを入れればそれ。なるほど、なるほど、なるほど、なるほど。そうじゃないパスに間違いを入れる。間違いを入れる。どうすればいいんだ。例えばなんでですかね。もしヘッドがヌルじゃなかったらリザルトがあれどっちだリザルトにずるいリチャードなんですか。リザルトにそうですね。1でいいんですかね。ダメですか。大丈夫ですよ。セカンドって出ますかね。なんか全然違うところでちゃんと出ますね。セカンドプランチで出ますね。さすがっす。ブランチでサービスを足すけど勝負ができないみたいな。そうですね。長えなこれ。なるほど。はい。よかった。なんかだいぶややこしくなってきて、今後延々とやるとややこしいんですけど、やっていきましょう。練習問題6、またやる気がないんであれなんですけど、関数スタッフディスポージをする修正して、スタッフが要素に含んでいても5分読んでください。短期的なヘルパー関数を使ってくってください。警告、ベリーファーストは定質を検証しません。無限再起や無限ループをエラーにしないのです。それはあなた自身の責務ですってなんか言い切っちゃいましたけど、この辺がちょっとあれな感じではありますね。ヘルパー関数ってこれか。ダメだ。頑張らない人です。頑張らない人になってしまいました。ディスポーズを見ましょうか。そういうことか。再帰関数を書いてくれてってことなんですね。
こではループがまだ使えないので再起を書いてくださいっていう話なんでしょうね。if 名ループを検証するときにベリーファーストは場合分けを行うことに注意してください。さっきの場合分けですね。練習問題の第7、スタッフの要素の値の合計を返す関数、ゲットサムを追加してください。再帰的なヘルパー関数を使ってください。まだどうやるか分かっていないので、契約は返り値を指定する必要はありません。オープンしっぱなしでゲットサムをぐるぐるぐる回すっていうことですかね。見る分には普通ですね。はい。という感じでした。ここまでは大丈夫でしょうか。何かあったら教えてください。なければ一旦休みにしましょう。40分ぐらいまで休みにしませんか。どうでしょうか。じゃあ、お休みです。よっ。